皆さん、こんにちは。今回のテーマは、基本の単語30選パート2です。前に1をアップしました。そちらは挨拶などを収録しています。今回はパート2です。会話の中で使うことが多いかなと思う単語を選びました。ぜひ皆さん、最後まで見てください。今回の流れはこちらになります。今回紹介する単語30個はこちらです。はい。では最初はね、私という手話です。私。人差し指でね、この自分の方を指さします。で、鼻の前を指さしてみたりとか、この辺ですね。この胸のあたりを指さす。どちらでも大丈夫です。私、私。どちらでも大丈夫です。で、あなたという時はあなたというふうになります。で、手話ではこの指差しですね。物を指さしたりとか、人を指さしたりということをよく使います。で、これは失礼には当たらないですね。はっきりわかりやすくするようにやっていますので、皆さんも指差し使ってくださいね。そのものがあるときは、そのものを指さすのが一番早いです。これとか、それとか、あなたとか、指をさすのがね、一番はっきりわかりますので、この指差し使ってくださいね。次は、一緒、一緒という手話です。で、こちらですね、人と人ですね。これ人と人を表しています。両手人差し指です。で、これを下に向けます。で、こう水平な感じにして、離したところから寄せていきます。一緒、一緒。横から見るとこんな感じですね。一緒、一緒という手話です。これはね、人と人がこう共にいる様子を表しています。で例えば、一緒に遊ぶ、一緒に遊ぶとなります。で、これ遊ぶという手話なんですが、一本と一本ですね。で、これ2本だと会社でしたよね。で、1本だと遊ぶという手話になります。なのでね、ここちょっと間違えないでくださいね。一緒に遊ぶ、一緒に遊ぶとなります。次が、歩く、歩くという手話です。これですね、2ですね。これを下に向けます。これが足ですね。足に、で、こう、実際にこう、横から見るとこんな感じですね。歩いている様子です。こんな感じになります。で、こう普通に歩くという時は、こんな感じでゆっくりやりますが、ゆっくり歩く時はゆっくり。急いで歩く時は、となります。こう、前に向けてやるんですけれども、このね、スピードでゆっくり歩いているのか、早く歩いているのかっていうのを表します。なので、普通はこんな感じですけれども、ゆっくり歩く、早く歩くっていうね、感じになります。はい、次が、友達、友達という手話です。この手をね、両手組んでいます。で、一回組むだけでも友達という手話ですし、2回とやっても友達という手話になります。で、これは地元のね、方がどちらを使っているかによって使い分けてくださいね。で、これを振ると仲がいいという手話になります。で、この顔ですね。例えば、
友達、友達とやるとどうですか？仲いいふうに見えないですよね。なので、友達ってやるときは必ず笑顔で、友達、友達とかね、友達、仲がいいっていうふうに笑顔でやってくださいね。はい、次が仲間、仲間という手話です。このね、さっきの友達がぐーっと回します。くるくるくるって円をね、こうぐっと回します。で、仲間なのでね、こう、人数多いですよね。で、輪になっている様子ですね。友達がこうぐーっとこうグループでいるっていうのでね、この様子で。これで仲間という手話になります。はい、次がかっこいい。かっこいいという手話です。これですね。こう、手、こんな感じでちょっと曲げています。右手です。で、これをこの状態で前に出しておいて、そっからの振り向いて、かっこいい、かっこいいとなります。これはですね、見栄えがする様子とか、こうぐっとこう迫ってくるね、この様子を表しているそうです。こうね、かっこいい、かっこいいという手話になります。次が、憧れる、憧れるという手話です。このね、この右手ですね、こめかみのあたりからぐーっと斜め前に出して、こう指をこう揺らしながらね、前に出していきます。憧れるという手話なんですが、あと、憧れる。これでも、憧れるという手話です。この人に向かってこう思いがスーッといくっていう感じですね。憧れる、憧れる。どちらでも大丈夫です。次が、人気、人気という手話です。これはですね、さっきとちょっと似てますけれども、親指で彼を立てますね。で、こうバッ、すべてのこの指がですね、ちょっと曲げた状態でバッといきます。憧れるは、ふわふわふわっといきましたけれども、人気はバッ、彼に、人が集まっていく様子ですね。こう注目とか人気、なんていうんですかね、人がバーッと集まっていく様子ですね。で、人気という手話になります。次が、ハート、ハートという手話です。これ、ハートに見えますか？こう、親指ね、上にして、こんな感じで、左胸のところに作っています。ハートという手話です。こちらでもね、ハートに見えますかね。ハート。どちらでも大丈夫です。こうが、こうですね。こんな感じになります。次が、今日という手話です。これですね、両手のひらを下に向けて、1回だけ下に下げます。今日ですね。今とか現在っていうのを表します。で、この自分の前の空間がね、これが今っていうのを表しています。次が、待つです。これですね、この手をですね、こうちょっと曲げて顎の下に置いています。こんな感じですね。待つという手話です。で、これは首をね、長くしてこう待っているっていう様子を表しています。待ち合わせという手話は、この待つに約束で待ち合わせとか、待つに会うで待ち合わせという手話です。で、どちらでもね、大丈夫です。地元のね、聞こえない方が使っている方で使ってみてくださいね。待ち合わせ、待ち合わせ。どちらでも大丈夫です。次が、覚える、
覚えるという手話です。これよく私使ってますよね。覚えてくださいっていうのでね、これよく使っています。で、これはこうぐーっと頭に入れるっていう様子を表しています。この右手ですね。右手でこうぐーっと開いた状態からぐーっとこめかみのあたりでグーを作ります。覚える、覚えるという手話です。次が忘れる、忘れるという手話です。これ横から見るとこんな感じになってます。こっちから見るとこんな感じですね。こうさっき覚えましたよね。この覚えたものがパッと手を開いてなくなっちゃうっていう感じで忘れるという手話になります。覚えるの逆になります。で、やっぱり忘れるという手話なので、忘れるってやるとおかしいですよね。なので顔は、表情はない感じですね。忘れる、忘れるというふうになります。顔大事です。次が何何という手話です。これですね、右手、人差し指で顔の横で2回振ります。何何となります。で、これは本当によく使います。例えば、聞こえない人がバーッと話をされた時に、途中で、読み取れないってなった時に、何ってすぐ出します。そうするとね、そこの、止めることができるんですね。何って出すと、って聞こえない人が、って気がついてくれて、改めてそこからこう出していただけます。なので、読み取れなかった時にはすぐに、何って出してみてくださいね。なので、何っていうのは本当によく使います。で、私も最初に出しますけれども、テーマ、何と言ってから、こう説明を始めるとかね、そういう形で使います。次が、なぜなぜという手話です。こう、左手がね、こう、曲げた感じで前に出します。で、右手人差し指でこの手の下をくぐらせます。横から見るとこんな感じです。こちらから見るとこんな感じになります。一回ですね、一回クッとくぐらせます。これで、なぜとか、理由とかっていう意味になります。で、なぜと聞くときは必ず、顔ですね、頭がちょっと傾きます。これでこう、聞いているっていう質問のときはこう、ちょっと傾くんですね。なぜで、理由のときは理由という感じで、そのまんまです。こう、顔真正面。理由となりますし、なぜと聞くときは、なぜというふうになります。なのでね、この傾き気をつけてくださいね。これで疑問なのか、そうじゃないのかっていうのがわかります。次が、どっちどっちっていう手話です。これはですね、もうそのままですね。これとこれ、どっちってこう、聞いてるんですね。どっち必ず、さっきも言いましたけれども、頭ちょっと聞くときは傾けます。どっちどっちとなります。次が、きれい、きれいという手話です。この、左手ですね、体の前で曲げています。で、手のひら上向きですね。で、右手で、この手首のあたりからピッと出します。こう滑らせるんですね、ここで。きれいという手話です。きれい。で、これは手に汚れも何もない、ついてないよっていう意味になります。で、例えば、病気。これで、病気が治るという手話になります。で、顔ってやると、美人という手話になります。顔、きれいで美人という手話になります。あとね、さっぱりするとかね、さっぱりする。ちょっと食べてってやるとさっぱりするっていう手話でもあります。
次が優しい、優しいという手話です。この左胸のあたりですね、ここでふわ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 と動かします。両手丸めてですね、この C みたいな形を作ってふわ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 とやります。これはね、心が柔らかい様子を表しています。これで優しいという手話になります。優しいです。次が誰という手話です。手がね、わかりますかね、このコーンみたいな形で、この面を顔の横に持って、ほっぺたのところにつけますね。で、これで、誰と前に2回出します。こちらとこんな感じですね。誰というふうに2回出します。で、これはですね、目が見えない人が、相手のね、この顔を触って、誰か確かめている様子ということです。で、またさっきと一緒なんですけれども、聞いてる時なのでね、頭ですね、傾けてくださいね。誰というふうになります。次が、心配という手話です。手わかりますかね、こんな感じで丸めています。で、右手が上、左手が下ですね。で、胸の、この体のど真ん中のあたりで、トントンと2回やります。心配。こちらから見ると心配。こちらから見ると心配という感じですね。で、これはですね、胸が締め付けられたりするとか、ドキドキするっていうような感じで、心配の様子を表してるんですね。で、心配という手話なので、顔は、この心配してるよっていう顔をしてくださいね。心配という手話です。次が、違うという手話です。この両手、L 字みたいなのを出します。で、これをぐーっとひねります。互い違いにひねりますね。こっちの手は後ろの方にひねって、こっちの手は前の方にひねっていきます。こういう感じ。違うとなります。で、両手でやることもありますし、片手だけね、違うと出すときもあります。この聞こえない人よくやりますね。違うって出されます。クッと振りますね。この L の字をクッと顔の横で振って、違うという手話です。こちらでもね、どちらでも大丈夫です。次が、いろいろという手話です。これですね。親指と人差し指を L 字にします。で、これを振ります。こんな感じになります。で、違うっていう手話があるんですけれども、これが片方で、振ることによって、違うがたくさんあるから、いろんな違うものがあるよっていう意味になるんですね。違うものがたくさんあるから、いろいろという意味です。次が、恥ずかしいという手話です。これですね、右手、左手、両方とも人差し指を出します。で、顔の横ですね、ほっぺの横のところで×を出します。これで恥という手話です。この右のほっぺの辺ですね。で、×をつく。恥。で、恥を書くとかいう時にこれなんですけれども、これが一周回りで恥ずかしいという手話になります。恥ずかしいという手話です。で、あともう一個恥ずかしいというのがありまして、わかりますかね？右手で指をトントンってすぼめます。恥ずかしいという手話もあります。で、これはですね、照れるとかっていう意味にもなります。なので、恥ずかしい。恥ずかしがってる時ですね。恥ずかし
という感じになります。こっちはね、恥ずかしい。恥ずかしい。こちらは恥ずかしい。恥ずかしい。という感じで出します。どちらでも大丈夫です。次が、本当？本当？っていう手話です。この、で、パーですね。で、この人差し指のこの辺を顎に当てます。本当？ 2 回ですね。本当？こっちから見ると本当？こっちから見ると本当？という感じになります。で、本当って聞くぐらいなので、こうびっくりしたような顔でやってくださいね。本当？本当？となります。次が、嘘。嘘という手話です。このね、人差し指で、ほっぺたをね、2回つつくんですけれども、これですね、これ、ベロでここちょっとって出すんですけど、この飴玉がね、こう入っているような感じを出しています。で、この飴玉が本当はないのに、あるかのように見せているというところで、嘘。本当は入ってないよっていう意味ですね。嘘という手話です。次が、びっくり。びっくりという手話です。この手をね、左手、手のひら上で出しています。で、これですね、右手、2つの指を、人差し指と中指ですね、を、この状態で、これ足ですね。こう、パーンって跳ねます。こう、びっくりしてね、こう、飛び上がってるような様子を表しています。びっくり。びっくりという手話です。で、びっくりという手話はもう一個ありまして、びっくり。びっくり。こっちから見ると、こうですね。これはですね、目ん玉が飛び出てるっていう手話です。こう、びっくりっていうのもありますし、びっくりもあります。どちらでも大丈夫です。次が、冗談。冗談という手話です。このね、手、パーで、この辺からですね、前に向けて2回払います。冗談。冗談という手話です。片手でね、冗談、冗談とも出します。で、聞こえない人たちはね、割と冗談好きですよね。いつも何かこう話をしているときに、こう、なんていうんですかね、面白いことをこう言ってくれて、冗談ってやられます。はい。なのでね、皆さんもぜひね、冗談使ってみてください。次が、もっと。もっとという手話です。最初にこの形ですね。両手 C です。親指と人差し指。で、この右手が下で左手が上の状態でつけます。で、こっから上にポンと重ねます。ポンと重ねて、もっとという手話になります。もっと。こっちから見ますと、もっと。となります。で、量がね、こう倍になっているっていう意味になります。で、もっともっとみたいな、ますます、こう挨拶とかでますますご発展をとかいう時ありますよね。その時にますますのご発展をという形で出したりします。もっとくださいとかね、もっともっとという手話です。次がゆっくりゆっくりという手話です。この親指と人差し指をこの状態ですね、向かい合わせた状態で左から右に円を描くようにして出します。ゆっくりですね。ゆっくりというだけあるので、ゆっくり出してください。ゆっくりではないですよね。ゆっくり
という手話です。ゆっくりです。次が早い、早いという手話です。さっきと反対ですね。ゆっくりの反対で早いなんですけれども、この状態で持っています。この状態ですね。親指と人差し指をつけた状態で持っていて、こっからパッて横に出します。手の甲を前に向けています。早い、早いという手話です。で、ですね、ピッピッって2回やると、早くしてっていう意味になります。仕事早いねっていう時も使いますし、早くしてっていう時も使います。なので2回だとね、早くしてっていう意味になりますのでね、1回だと早く、早いねと、早いとかいう手話なんですが、2回だと早くしてっていう意味になりますのでね、使い分けてください。今回は最後にちょっと前にね、コメントをいただきました。で、質問だったんですけれども、山口県下関市の手話は何ですかということでしたので、それを表したいと思います。山ですね。山口県下関市という手話になります。山口県下関市という手話です。このですね、親指と人差し指をこうですね。左からずっと右の方に動かしてから下に下げます。下関市という手話です。コメントいただきましてありがとうございます。いつもね、コメントをいただけると本当に嬉しいです。なのでね、ぜひください。待ってます。では、今日は最後まで見ていただいてありがとうございます。また次の動画でお会いしましょう。ありがとうございます。